ミューズグブレインズピカールでボービスコメントを編集中。ボービスコメントはボービスフラックティーラスピークスオーパスファイルフォーマットで使用されているメタデータコンテナである。これを使用することによりタイトル、演奏者、アルバムトラック番号、あるいはファイルに関するその他の情報をファイルに追加することができる。しかしボービス使用書ではザ・ボービス。 テキストコメントヘッダー is the second ヘッダーパケッツ that begin a ボービスビットストリーム it is meant for short テキストコメント not arbitrary metadata arbitrary metadata belongs in a separate logical bitstream that provides greater structure and machine パーソビラティと述べているボービスコメントはフィールドメイコールデータ部という形式のフィールドの一覧である フィールド名は 0x3d と 0x7e 以外のアスキー印字可能文字によって構成されている。大文字と小文字は区別されないので、アーティストとアーティストは同じフィールドとなる。フィールドの個数とその長さは42億9496万7295までに制限されているが、ほとんどのタグエディタではより厳しい制限を課している。 データ部は UTF-8 でエンコードされているので、任意のユニコード文字列を値として使用することができる。ID3 タグとは対照的に任意のタグ名を使用することができ、データ部の値の形式は定義されていない。フィールド名は複数回使用することができる。二人の歌手がいる場合、アーティスト、イコールアーティストネーム1アーティスト、 イコールアーティストネーム2のように2つのタグを使用することが推奨される。では、タイトルやトラクトナンバーなどのいくつかのタグ名の例が示されている。ほとんどのアプリケーションではディスクトナンバーレーティングリープレイゲイン情報のタックなどをデファクトスタンダードとして対応している。評価は通常20から100の文字列の値を1から5の星に変換して表示される。 設計により、ボービスコメントにバイナリデータを格納することはできない。バイナリデータは、オフなどのコンテナフォーマットの一部として使用されることを想定しており、追加のバイナリデータはコンテナ内のストリームにエンコードされる。この例外は、カバーアートをボービスコメントに組み込むものである。ありがとうございます。